最初の優しさ。大輔様、我は真田幸村が一子、真田大輔、大阪城落城とともに落ち延び生きながらえる。その恨み果たさんがため、この魔界によみがえる真田大輔。アスキーアスキーアスキー。その裏はわしの従者である。私の存在しますべて高さも許しないし、勝手な振る舞い許さん。死に損ないがまだ侍大将気取りか。真田大輔とか言ったら若造、貴様安房に化けておったようじゃな。平と握れていたのだから生命に見抜かれてしまった。患者一つもまともにできぬ若造がわしに意見するなど100年早いわ。大輔は死んでとうに100年。